探せてほしい気がするんですね。それはそのまま出したいっていう。お坊さんの話で、うん、いやそういうもんだと思うんですね。そのこう坊こういう形状だったらこうみたいな、坊さんがこうなんて答えはないはずなので、うん、そこはクロストークでなんかこういろいろ。そうだね、最後だからさ、学ぼう坊さんに佐々木恭子が出るからさ、うん、焦った、そうだあの制作会議じゃないけど、うん、それを最後に持ってきた。最後の10分、最後の10分は実は、まあ、佐々木恭子が、うん、NHK の学ぼう坊さんっていうね子供向けの教育番組、これ重大責任ですから、うん、みんなでここをせっかく集まったんで、それぞれちょっと坊さんに対して言いたいことを言っときましょうけど、どうしたらいいか、うん、でまあ投げっぱなすみたいな感じ、うんうん、だからまあ最終的に佐々木恭子が何を言うかは佐々木恭子が決めることですけど、俺ら言いたいことは一言ずつ言っとこうよみたいな最後の10分っていうか、うん、そんな感じ、うんうん、言っちゃった後だけどね、ロケは早いんだよ、言っちゃった後、4月の3月31日と4月の3日とか、うん、あ、じゃあ言っちゃったことを言ってもいいんじゃない、言っちゃったことを言っちゃったんだけど、いつかね、これでっていいんじゃない、だから次、アラケンが出るときにはこれを言ったらみたいな、あ、そうですね、うん、次、アラケンが出るときにじゃあ、それとか、うん、だからそれこそ会場から、うん、なんかフィードバックもらってもいいってことです、うん、会場を巻き込むためにはどうしたらいいだろうか、うん、会場を巻き込むためには会場に発言してもらうっていうこと、俺はその最初小学校でもやったようなことをやりたいんだよ、うん、じゃあ自分にとっての興味が何なのかっていうのを言っただけじゃなくて、今その場で1分考えてもらうっていうのは、うん、30秒でもいいです、で、それを隣の人に言ってくださいっていう、隣の人に言ってください、うん、こうなんで、こうなん、あのニコ動見てる人はニコ動にかあのつぶやけ、ああコメントに入れてほしいんだ、コメントはね、うん、だったらできるじゃないですか、で、会場でも別にいいじゃないですか、で、そこにそのそれぞれみんな入ってって、俺も入ってって、そこな何人いるか分かりませんけど、隣同士で喋ってるところに口を出しに行くっていう、あ、面白いですね、降りちゃう、うん、ステージから、もうステージ降ります、降りて喋ってるっていう2分ぐらいあってもいいんじゃないかなっていう気がしてるんですね、でその間こうコメント欄はコメント欄だけでなんかどうなんだっていう話になってて、まあ実際どうなのか分かりませんけど、で戻ってきた時に、いや今実は話聞いてるとこういうところに興味持ってる人が多いとか、いやそれだったらもうこの後あいつが話す話は絶対響くから、もうぜひ聞いてくださいみたいな話をしてもいいし、それ一番最初にやる、だから今冒頭でやる設定ですけど、冒頭のね、日曜日の一番最初の初めからうざったいセッションでいいですね、うん、でもうマックスのテンションでやりたいんです、マックスのマックスだっていい、マックスないよね天気って、うん、あのこんだけ多くの人に興味を持たれていながら、なぜそれより先に深まらないかというとテンションが低いからです、うん、そうか、テンション低いからなのかな、いや俺それは結構重大だと思ってて、なんかその魚くんみたいな痛々しくてもテンションだけみたいな、でも実はすごいみたいな、ああいう人いないんですよ、電学生が、うん、でまあ吉住中ラインはあるんですけど、別になんだろう、一瞬っていうかご瞬間最大風速っていうか毎日あんな感じないし、なんかもっと痛々しいやつがわさわさあちこちにいてもいいんじゃないかっていうのと、例えば気象通報みたいなやつがこうもっとバリエーションあったっていいじゃないですかもっとヒップホップでメロディアスな気象通報あったっていいじゃないですか、マジかっつって無理っつって俺ヒップホップ系だとすげえ天気図書くの早いみたいなで、なんか自分の得意な曲に合わせて選べる気象通報、あ、それすげえ、もうクラシックじゃないと私は天気図書けませんみたいな最後のクロストークで、それはどんな気象の世界はテンションが低いと思うっていう話で、じゃあどんなのがあったらいいかってみんな言ってくださいっていう話題を振るから、それ言ってください、うん、ヒップホップ気象通報とか
というかいいと思うんですよね。俺だって正直